かりづらいですが、これこのこれがあっちまで行っちゃってた。あっちまで行ってました。わかりにくい。下の対象物を見てください。すると動いているのがわかると思い、ひごき組雲みたいなのは見えるようにいて、消えて、ごめんなさい。消えてしまいました。